でもなぜか、日本の庶民には、それができない。一体なぜだ。建前上、民主国家では、庶民は自分の不利益になる政治権力に反対する権利がある。しかし政治権力を選ぶには、判断材料が必要だ。つまり情報だ。情報というのが大切なんだ。なぜ大切か、わかるか。例えばこうだ。どこかに行こうとする。目的地があるとする。だがどうすれば、その場所にたどり着けるのかわからない。そういう時は地図があれば、それはわかる。つまり地図が情報だ。その情報があれば、目的地にたどり着ける。だがその地図が、偽物の嘘っぱちだったら、どうなる？そして、お前たちは、マスメディアを牛耳っている。テレビ報道には、スポンサーがついている。新聞や雑誌には広告主がいる。マスメディアのスポンサーや広告主は、大手企業だ。つまりお前の仲間だ。そして今のマスメディアは、インターネットに市場を奪われている。インターネットのソーシャルネットワークサービス、動画配信サービス、マスメディアの収益は激減している。だからますますスポンサー様の意向に逆らえない。マスメディアはお前たちに都合のいい情報を流す。お前たちに都合の悪い情報は見て見ぬふりをして隠す。庶民はそれを鵜呑みにする。マスメディアの偏向報道、偏った報道。既得権益にとって困るのは、庶民が現政治権力を見限ることだ。昔から日本には政治家、官僚、経済界の癒着がある。いわゆる三位一体ってやつだ。三つのうちの一つが力を失えば、他の二つも力を失う。現政治権力が見限られれば、官僚のお偉いさんも、財界のお偉いさんも力を失う。つまり既得権益が守られるためには、今の与党が常に政治権力を維持し続けることが必要だ。そして、お前たちには都合がいいことに、庶民はこう思っている。
野党よりは与党の方が頼りになる。この日本では、野党が政治権力を握ったことがほとんどない。太平洋戦争後、70年以上も経つのに、ほとんどの期間、今の与党が政治権力を握ってきた。野党が政治権力を握った時期は、せいぜい4、5年だ。それでなぜ皆、野党は頼りないと。わかるんだ。一体どういうからくりがある。マスメディアでは、既得権益の眼鏡にかなった。エセ政治評論家どもが言う。野党はだらしがない。与党の方が野党よりもまだマシだという。それを見ている庶民は、それを鵜呑みにする。選挙前になると、テレビのニュースで、庶民に対する街頭インタビューってのをやる。そこいらを歩いているやつが、今度の選挙ではどこに投票するのか質問される。質問されると、選挙には行かないと答えるやつが多い。現代の日本の有権者の選挙の投票率は 50% 以下なんだから。当然だな。そして次に多いのは、現政権に投票するというやつだ。そしてなぜ与党に投票するのか質問されると、大抵のやつはこう答える。野党が頼りないから。他に良さそうな政党がないから。皆、マスメディアに出てくる。既得権益の眼鏡にかなった。エセ政治評論家どもと同じ意見だ。でも、与党がそれほど支持されているのかといえば、そうでもない。政党に所属しない無党派の議員候補は、なぜか人気がある。それはなぜだ。政党がなければ、政治権力は握れないんだから。無党派なんて、何の役にも立たないじゃないか。でも既得権益を守るためには、そういう連中はとても役に立つ。無党派の連中は現政治権力に何の影響も及ぼせない。現政治権力にとっては何の障害にもならない。お前たちにとってはうまい話だ。今はインターネットがある。俺はテレビや新聞や雑誌なんて見るのをやめて、インターネットを見ればいいと思うがな。
インターネットにはデタラメが多い。だが探せば正確な情報もちゃんと見つかる。しかしなかなかそうもいかないようだな。確かに若い連中はインターネットを見る。だがインターネットといってもゲームやインターネットショッピングに夢中だし、年寄りどもはなかなかテレビや新聞から離れようとしない。年寄りどもはこう思っている。インターネットには欠点がある。情報提供者は自分の身元を隠すことができるし、ごまかすこともできる。インターネット情報は責任の所在がはっきりしない。フェイク情報も多い。だから信用できない。多くの年寄りどもはそう思って、マスメディアの言うことを鵜呑みにする。だが、実はマスメディアの情報がフェイク情報だとしたらどうなる？既得権益に都合のいいことは言う。でも既得権益に都合の悪いことは言わない。それはフェイク情報だ。フェイク情報を鵜呑みにするってことは、洗脳されるってことだ。つまり、年寄りどもは、既得権益の都合のいいように、洗脳されている。そして、少子高齢化だ。年寄りの国民に占める割合が多い。つまり、洗脳された年寄りどもの頭の中が、この国の世論ということになる。世の中は嘘に満ち溢れている。でも誰もそれに気がつかない。派遣労働法という法律を知ってるか？もともとは限定的な職種だけに適用された。労働基準法違反になるような雇用形態から労働者を守るためのものだった。でもある日、派遣労働法の規制緩和が始まった。派遣労働法の適用範囲が限定的ではなくなった。それはつまり、派遣労働法の目的が労働基準法違反になる雇用形態から労働者を守るということではなくなった。ということだ。マスメディアではこんな風に言っていた。自分の都合に合わせて仕事の時間や期間を調整できる。契約形態によって正社員と同じ時間働くか短時間で働くかの選択ができる。正社員のように
サービス残業を強いられることがない。副業、兼職、ダブルワークがやりやすい。転職が容易であり、多くの企業に触れて、経験を積むことができる。会社にとらわれない。今までにない。自由で新しい働き方なんだとか。だが本当は、お前たち、既得権益の本音はこうだ。派遣労働者は、収益の変化に対応した人員調整を行いやすい。非正規雇用の従業員を雇用契約の更新をしないことで、収益悪化に伴う人員削減の際に、調整弁にすることができる。単純業務に対する安価な労働力として利用できる。退職金や社会保険料を支払わなくてもいい。要するにコスト削減ってことだ。お前たちのように既得権益にしがみついているやつから見れば、産業構造の変化はありがたくない。今の日本の産業構造が変われば、お前たちの既得権益は失われてしまう。つまり、お前たちとしては、日本経済は成長させられない。そして日本経済を成長させずに、既得権益を守るためには、コスト削減をすればいい。つまり、日本の労働者の収入を下げれば、お前たちの既得権益は守られる。しかし、日本の法律では、正社員は、労働基準法に守られている。本当なら、その法律を変えたいところだが、正社員の労働環境は、一種の既得権益にもなっている。国会議員どもは、それが怖くて、法律を変えられない。そこで派遣労働法の規制緩和を思いついた。正社員の解雇が難しいなら、解雇しやすい立場の人間を作ってしまえばいいということだ。どこかの会社で仕事にありついた非正規雇用がこんなことを言ったそうだ。非正規雇用は会社に不満を言えば契約が更新されないかもと思う。そしてそのことを分かっていて非正規には残業手当を支払わない経営者がいるんだそうだ。非正規雇用者に残業代が支払われないってことはどういうことだと思う？
つまり経営者は、非正規雇用の安い基本給さえ支払えば、そいつを何時間でも好きなだけ、こき使えるってことだ。非正規雇用の弱い立場につけ込んで、会社を成長させる。だが例えば、その非正規雇用が体を壊して、会社に不都合になったら、あっさり、そいつを切り捨てる。ブラック企業っていうやつさ。非正規雇用は、こんなことも言った。罵倒されたり、暴力を振るわれたり、したわけではなかった。ただ、当たり前のように、残業代が払われず、有給はないと言われ、何かミスをすれば、罰金を取られた。働きありのように毎日せこせこ。労働していると。ただ、目の前にあるもの以外、何も見えなくなってしまう。一日のうち、ほとんどの時間を、会社で過ごし、一人暮らしの賃貸アパートには、せいぜい寝に帰るくらいで、限界まで疲れ果てている体では、他に何もすることはできない。生活の質も目に見えて落ちていき、2年目になる頃には、自炊する時間も気力も、失われてしまって、健康に悪いと分かっていながら、カップ麺やコンビニ弁当に頼ることが、普通になってしまった。家事もおろそかになり、毎週末、必ず行っていた掃除も、次第に手につかなくなった。使用済みの汚れた食器が、シンクの中で、無造作に積み重ねられている。排水口の掃除を少しでも怠ると、みるみるうちに家中に小バエが飛び回る。わかっているはずなのに、どうしても掃除をする気になれない。生活の質はどんどん落ちていき、身だしなみや身の回りのことに、全く気を使えなかった。虫歯は2年間放置していたし、新しく作り直しに行くのが億劫で、度が合わないメガネを何年も使い続けていた。そいつは、人間っていうのは、心の状態が落ち着いてからでないと、自分を客観的に見ることも、合理的な判断すらも、できないことを知ったんだそうだ。人間っていうのは無理をしていれば、いずれは体を壊す。休息ってもんが必要だ。でも非正規雇用というのは、
そうもいかないらしい。熱や咳の症状がある。非正規雇用がこんなことを言ったらしい。休んだら収入が減って生活が苦しくなる。クビになるかもしれないから。仕事に行くしかない。経済的に余裕のない生活をしている場合、体調が悪くても簡単に休むことはできない。雇い止めのリスクを抱える。非正規雇用労働者は、不利益を被る不安から、休みたくても休めない。休業を余儀なくされ、無給になって困っている。非正規雇用者に、相談員が労働基準法に基づいて、休業手当を請求できる旨を伝えても、請求すると次回の更新に影響するかも、と言って請求することをためらう。再生リスト4に続きます。